2022年1月導入、ハイエナできるパチスロ寝台。後編。ハイエナできるパチスロとは、リセット時の天井が浅くなったり、即 CZ に入るなどの恩恵があり、特定のゾーンや周期などを打つと、期待値がある台。1月24日、導入予定の寝台。アラジンクラシック。設定、6の機械割り 108%。天井情報。通常1200ゲーム。6.2 号機にしては、天井も1200ゲームで浅い。アラジンチャンスは、単発なら天井引き継ぎらしいので、狙い目としてはハマり台ですね。あとはリセット恩恵があれば、最高のエナ台になるかも。ハイスクール DD2。設定、6の機械割り 107%。天井情報。666ゲーム加重周期。導入台数も3000台と少ない。6.1 号機になるので、有利区間は1500ゲーム。何やらリセット後、美味しそうな気がするが、導入後に調査します。設定狙いは期待できなそうなので、リセット狙いできたらいいな。エグ頭Cの共鳴。設定、6の機械割り 108%。天井情報。ほとんど666ゲーム。スルー天井、CZ5 回。エグ、アシリーズの最新作だが、イメージはスロット版、大工の原産みたいな感じだと思えば大丈夫。暴走ボーナスは、5回転以内に、約1分の 2.6 を引くゲーム性。設定6の機械割りはせめて、110% は欲しかった。1月31日、導入予定の寝台。オス番長0。設定、6の機械割り 113%。天井情報。600ゲーム。1月スロットの導入台数、ナンバーワンの3万台。番長3の後釜になるのは、間違いない。機械割りも 113% と6号機トップ。天井も600ゲームと浅めなので狙い目は割と多そう。個人的には番長3が苦手だったので番長0は期待してます。まとめ。後編4機種。1月、ハイエナパチスロ寝台まとめは全10機種でした。何か気になる1台はありましたか？ハイエナメインなら導入台数の多い番長0。荒屋敷モードで狙い目豊富な聖夜。導入後は実践的な立ち回りも紹介しますので導入までしばらくお待ちください。ブログにはさらに詳しく公開してますのでそちらもご覧ください。概要欄にリンク貼ってます。動画が参考になった方はいいねやチャンネル登録よろしくお願いします。